ちょっとね、今回はね、いろいろとね、100均グッズ買ってきましたんで、ちょっと見てってもらいたいなと。はい、見ましょう、見ましょう。1個はね、これです。何これ？セリアのシェラカップケースと、これですよ。最近そんなもんがあるんだ。そうなんですよ。でこれどのサイズまで出る？これね、わかんないです。あ、でもあそこは作るよりシェラカップ入るように作っちゃった。多分余裕で入るんじゃない？これより大きいのが入るんじゃない？これ。あ、これ用か。あ、いけそうっすね。両方貸してみれるか。なるほど。こういうことか。こういうこと？あ、ちょうどあれだよ。何枚ぐらいも入るんだろう。結構いけそうじゃないですか。5枚ぐらいだったらいけるかな。ね、結構シェラカップ単体で持ってることが多いんですけど。ああ。結構 かさばるしか邪魔になるよね。そうなんですよ。ああ、そしたら汚れんでいいよね。そうそう。大体一番上のやつが汚れたりとかするから、うん、5枚ぐらいいけますか、ね、あ、いけるかな。あ、いけるかもしれないね、5枚ぐらいは。そうだ、シェラカップ持ってくんだ。でもそんなに一杯持ってかんよね、一人だったらね。あっても3つ4つだと思うんで、うん、大体ね。まあ、そう考えるとこれはありかなと、いうのがね、まず最初の一つでございます、で次がね、こちらです。これ何？セリアで、あ、こんなんがあるんだ。セリアじゃない、キャンドゥであった多目的ライターっていう、これのちょっとでかいやつで、アマゾンとかで売ってるの知りません？なんかね、炙り料理とかできるやつ、多分それのちっちゃいバージョンなんですよ。これガス、ガスは繰り返し使える。注入式だね。注入式、使い捨てじゃないんだね。まあ、何も考えずに買ってきたんですけど目についたら取ってきたっていう。目についたらとりあえず、これいつ売り切れになるか分かんないから。あ、確かにね、はい、新商品特にね。そうなんですよ、すぐ変わるじゃん。そしてこんな感じで、それがついてるっていうことは、つけっぱなしにできるっていうことかな。あ、ストッパーついてますね。つけっぱなしできるんで、やっぱり。なるほど。あ、いいじゃんこれ。ねえ、ちゃんとね、火力の調節もできるし。おお。まあ、そも見えるよねこれ。あ、ほんまっすね。で、多分これが台なんでしょうね。だけど多分このスタンドで。なるほど、そういう風にできるってことか。うん、なんかこう曲げたりなんたりやったりするのにはいいよねこれ。ちょっと置きっぱ怖いよね。でもこけた時怖いですよ ね。違うもんが燃えよったらまあでもあれか、ずっと押さなくていいっていうのはまあ楽なのかな、そう。ちょっと前にダイソーでバーナー売ってたけど発売中止になったじゃないですか。なんか、まあ、その代わりになるようなものであればいいかなと思って。これ使えるんじゃない。うん、ただそのどのくらいまで耐久性があるかね。要はこのターボライターって使うのあるよね。急につかなくなるやつでしょ。そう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 、分かる。つきもいいねこれ。大丈夫そうですか。大丈夫そうです。そうそう、でも使わんよねターボライター。まあ僕みたいにタバコ吸う人間とかだったら、まあ、ターボライターは、外のやつあるじゃないですか。外のバーナー、こう伸びるやつ、急に使えなくなって、その外のライター自体もやっぱりタバコ吸う時とかめっちゃ役立ってたんですたくさん使うけすぐダメになるよね。そうなんです。まあまあっていうのがまず2個目です。で次はね、これまたキャンドゥなんですけど、エアピロー枕ですね。枕か。枕でこれ見て分かる通りね、ちょっとねアウトドアっぽい色合いで ね。 そうだね。あ、キャンプアウトドア用品にって書いてあるね。え、多分この色出してくるっていうことは間違いなくそのキャンプ目的というか、なかなかなかったですよねこの色。あ、最近はみんなそんな色で出してくるじゃね。大体こういうやつかベージュみたいなね。あったら便利かなってことで。質感があれだな、コールマンのやつと一緒なの。あ、コールマンこんなやつですか。あ、でもちょっとちっちゃいのがまだこの方ですか。膨らましたらそうでもないの。あ、これね、今はええけど、寝汗かくとこのシミがどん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 ついてくる。なるほど。まあこれ洗えるんじゃろうけど。洗えるのかな。洗えるだろうこれ。洗っても大丈夫だろう。浮き輪ではありませんって書いてある。それは見ればわかるわけ。あ、いや、洗濯はできません。汚れた場合は薄めた中性洗剤を含ませた布などで優しく拭き取ってください。多分ね、下晩寝たらわかるけど、こう、寝汗でこう頭皮が出るじゃん。はいはいはい。こうだんだんシミになってくるね。なるほど。こういうタイプはあんまり回して使いたくない感じのこの上にタオルを巻けば。あ、はいはい、まあ、そういうことが必要ってことですね。こういうタイプはどうしてもシミがこう、なるほど、どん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 、ね、こういう色だからっていうのもあるでしょうね。余計目立つ、分かりやすい色になっちゃうってことですね、っていうのが、3つ目です。これ3つ目、
あるある。次がね、あ、そうそう、これが出たんよね。バーナーパッド。これあのキャンドゥです。知ってました？知ってた。で、これ見た見た。ああ、うん、あのすごいよね。これこの値段でこれ出すもんね。ね、前まで結構いい値段したじゃないですか。これあれユニフレームだったら何やったっけ、ユニフレーム。結構ねえ値段だったやつや。700-800円とか。いや、もっとするんじゃないですか。これほぼ ある。これユニフレーム。おお。これユニフレーム。こっちが A かもね。ユニフレームの方がやっぱ頑丈そうに見えますね。あのフレームの幅も広いっつうか、大きさは一緒か。触った感じどうですか。変わりあります。一緒よ。同じ感じ。若干こっちの方が柔らかいか。こっちの方がちょっと硬い気がしますよね。耐久性はあれかもしれない。そうそう、まあ使うことあるか分かんないけど買っちゃいました。これあったらあの均一に火がいって、そうですよね。そうそう、ないとあの鍋の一部しか当たらんけ。あ、これはいいと思うけどね。これ多分売り切れるんじゃない。そうです。お、使い方をみんな知ってるか知ってないか知らんけど、うん、これは要は均一に火を当てるためで。そうですよね、広がるためのものですよね。いつもシングルバーナー使ってるんで、まあ、1個欲しかったんですけど、うん、まあ、ずっと買わずにいて、まあ、330円だったらまあいいかと思って、まあ、買いと思うけど ね。壊れても330円ってね。そうなんですよ。っていうものと、次がねこれなんですけど。何それ。これね、キャンドゥのメスティンケースです。ほう、メスティンの入れ物。まあ、メスティンケースって今まであんまりお目にかかったことないね。でしょ。これちょうど大きさじゃん。ただサイズがどうなの、ちょっと今持ってきますね。あ、作りもいいじゃん。裏返してみたけれども、はい、よう作っちゃうね、これ。ほら。おーおお、本当だ、ね。意外とちゃんとしてますね。ちゃんとしてる。うん、こっちは無理ないでしょ。それは入らんのじゃない？ねえ、それは無理っぽいよ。これは無理ですよね。いけるか？入らん、ね。いや、入らないですね。そっちがどうかだな。あ、いいじゃん。ああ、いける。あ、いけますね。あ、ちょうどいいじゃん。お、ああ、ちょうど締められるし。ああ、これ使って締めるタイプなの。あ、本当だ。あ、いいじゃん、これ。ね、これ買いかもしれないね。そうなんですよ、メスティンケース。ね、生地もまあ、厚くなく薄くなく。うん。で、縫製もしっかりしてるし。ちなみにあの、これ前作ったこのメスティンの一番ちっちゃいサイズだったら入ると。うん、まあ、これはさすがにあるよね。このサイズってあんまり市販出てないじゃん。そうですね、ね、まあ、このサイズが普通のメスティンサイズなんでしょうね、きっと。そうそうそう、結構色合いもね、なんか良かったりしません、うん、ちょっとなんかそうそう、これのね、この色が出てくれたらいいよね。ああ、まあ生地的に無理だろうけどね。これね、色が2つあって、うん、1個はね、もっとなんか白っぽいやつだったんですよ、うん、まあ、なんかこれの方が汚れ目立たんでいいよ。あ、そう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 、下手したら直火にかけるでしょ。そうで、汚れることもあると思ったんで、うん、なんか本当白いハンプっていうんですか、うん、みたいなやつはあったんだけど、なんか絶対汚れるなと思って。それはこっちの方が汚れは目立たんね。ねえ、うん、ということでこれメスティンケース、それは買いじゃろうね。これもね、これしかも100円なんで、うん、あ、それいいよ。はい、あるな。ということでもう一個買いました。ああ、同じやつ。はい、同じやつを。これはいいよね。でね、これね、まあどうかなと思ったんですけど、この自転車ロープカラビナフック付き、うん、これ最近ね、あれ買ったんですよ、あのキャリーカート。ああ、それいるよ絶対。これ、そうそう、で普通に引っ掛けるやつでもよかったんですけど、やっぱなんかカラビナの方がこうやって引っ掛けやすいかなと思って、あ、でカラビナのやつをね買いましたっていうだけ。っていうだけ。はい、買ったやつが重さがね20キロまでしか対応してないんですよ。あ、その台が、台が、あのキャリーカードが。だからまあそれぐらいでも十分なんかなと思って。あんまり立派なやつ買っても多分耐久性が、まあ普通に映るのもこんなもんよ。あ、そんなもんですよね、うん、そうそう、だから多分それはまあ使えるんかなっていうことで、これは全然使えると思うけど、ね、買ってまいりました。まあ今時自転車に転んだんでくくる人もあんまりおらんっていう。今見ないっすよ ね、あの昔はみんなあれってくくって走りよったけど ね、だけどおじいちゃんおばあちゃんだけですよ最近。ああいう、そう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 、そんな感じでですね、こういうのを買ってきました今回は。いけるんじゃない？ねえ、うん、メスティンケース。メスティンケースはでもこれほんまデザインがいいなと思ったんだよな、うん、ちょっとなんかかっこいい感じ、まあ、色ちょっとあれアレンジがもうちょっとあればいいけど。ああ、確かに、うん、まあ、作りもしっかりしてる、うん、意外とね、うん、であとこれが
バーナーパッド、まあ、これもいいんじゃないか。であとこのバーナーですよね、うん、バーナーもいいんじゃないか。これもまあ330円なら安いよね、うん、ありかなと、うん、あとはその枕ぐらいですか。枕はまあこれの好き嫌いがあるからね、汗じみみたいなやつ が、ああ、うん、そっかそっか、確かに。そう、あの、ね、枕ってなかなか難しいよね、こう合う合わんって。分かる分かる、うん、俺車中泊とかもするしキャンプもするじゃないですか、うん、で俺枕がないと絶対ダメなんですけどあのこれがまたね結構忘れるんですよね。だから車にずっと乗せとこうかなと思ってこれもしもの時の、まあこれ100円、あ100円か、100円なら 2,3 個積んじゃっても破れても ねいけそうっすよね、うん、そう今回はバーナーパッドとこのガスバーナーが330円商品ですか、うん、それ以外は全部100円ですね。まあ最近これが330円なら安いよね。え、これがね一番小さいですね。うん、大きいです。あ、風、あ、まあ、あでも結構いきますね。うん、まあ、真ん中ぐらいで十分だよね、うん、まあ、若干炙るぐらいだったらこれでもできるかなって感じですか、うん、やっぱ普通のバーナーの火力はないですけどね。ここはプラなのか。でももうすでに溶けてる。あ、そこ溶け始めてます、うん、ちょっと若干変わってますね。まっすぐこう出る火だから、まあそんなに支障はない。普通のライターだったらもうそこもう完全に焦げ焦げ。なるほどなるほど。まあでも一応この気温でつくだったらまだいいかな。だから優秀と思うよ。うん、結構ひどいやつになるとこうやってつけといて別のライターでこうやってつけたりとかしますよね。そうそうそう、全然意味のないやつね。まあということで、あの今回はセリアとキャンドゥのご紹介でしたけども、まあ、もしね気になるものがあればぜひ見に行ってみてください。それでは